こんにちは、プレコです。今日は9月3日火曜日、エンドリケリー育成日誌もですね、9日目ですね。赤岡くれだでね、今日はちょっとね、また別の餌をちょっとやってみようと思うんですが、向こう行っちゃったな。こっち来いよ。おーい。今日やるのはこれ、プレコの餌をずっと使い回してますね。クロレラですね。はい。食いつき見せてくれるかな。一個だけね、とりあえず今日はあげてみようと思うね。で、ダメだったらもう仕方ないよね。なんかね、人間も、落ちた。さあどうだ。全然寄ってこないか。まあ2分ぐらい見てみますけどね。人間もね、バランス、栄養バランスって結構大事だっていうのをね、ちょっと今週は親父の看病しててね、痛感しました。どうだ？全然関心ないね。実はですね、先週の金曜日に、まあもう87歳になる親父なんで、いつ落ちんでもおかしくないんですが、お袋がね、今ちょっと入院してましてね、こっちは88だもんで、2人一緒にね、入院されると私自身がニッチもサッチもいかなくなるんで、なんとか、もう先生の方はね、一応救急車呼べっつったんだけど、家で治ってもらいました。なんちゅうの、金曜日に 38.8 度、ほぼ39度並みの、気になってきた、高温になったんでね、どうしようかと思ったんだけど、その日はとりあえず頓服とユンケルで熱を抑えて、昼頃にはもう下がったのかな。で、翌日ももう一回朝38度台の熱が出たんだけど、そっからあと、まあ同じような頓服とね、ユンケルで抑えて、でもうその間流動食ゼリーばっかり与えてたのね。あ、時間だね。まあ今日はもう平熱戻ってます。で、行ってます。ってことで、ではでは。